時々ある。お客様のご要望。できる？できない？あ、はい。あのさ、はい。来月さ、また11時みかんさんよく知るでしょ？ああ、ありがとうございます。うん、はい。でさ、それさ、ちょっとさ、予約前30分ぐらい開けてもらってさ。11時からいただいてるんですよね。そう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 。前30分開けるってことは、その30分延長って形で。いや、それ違う、普通に11時から60分。11時から60分。うん。それはどういう。いやね、俺さ、すぐ案内してもらいたいさ、だからさ、30分ぐらいかけても待っててもらいたいさ。あ、開けて、うん、いつでも案内できるように待ってていただきたい。そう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 。あ、11時に予約いただいてるんですよね。そうそう。ですよね。そしたら、11時にご案内となりますので、うん、お待ちいただかないために、ご予約っていうのがあるので、うん、はい。開けて待ってるってことはできないんですけど。できないの？はい、当日もし空いてましたら早めにはご案内できるかもしれないんですけど、うんうん、はい、現状今まだ来月の話ですもんね。そう、来月。それでしたらご予約入る可能性もありますので、うん、はい、申し訳ないですけど開けとくっていうことはできません。そうなんだ。はい、みかんさんのためにもなりませんので。これはできません。よろしいですか？分かった。ご納得ありがとうございます。うん、じゃあ中でお待ちになってください。うん、じゃあ待ってる。すいません、ありがとうございます。